かわいいね、2人とも。2人とも超かわいい。あれ、これからスタートします。イエイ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 。キャンピング、キャンピング、イエイイエイイエイ。あれパパ、あれあれミキちゃん、じゃーん、クククミキちゃん、これからキャンプ行くよ。さあ、これからですね、私たちは自転車でキャンプに行くんですけど、そう、初めてね、ロアール川沿いをみんなでね、自転車で移動して、40キロぐらい先かな、とこにキャンプ場があるから、今日はね、そこに泊まります。ということで、今日はね、ロアール川沿いサイクリング、キャンピングの動画をお送りします。ボンジュー、フランス・ナント在住のノリです。今日は家族みんなでナントを流れるロワール川沿いの自転車旅に出かけます。2泊3日でキャンプ場に2泊して、またナントに戻ってくる行程です。こちらの自転車旅、実は 2,3 年前からマモンとパパでいつかロワール川沿いを家族みんなで自転車で旅したいねという話をしておりました。そして第2子のミキが今生後9ヶ月でお座りも上手にできるようになったので、暖かくなってきたこの5月中旬のタイミングで家族みんなで自転車旅に出かけることにしました。ところで皆さんは、この川、ロワール川という名前は聞いたことがありますでしょうか。ロワール川の河口は大西洋に面したサンナゼという町にありまして、そこからなんとアンジェ、トゥール、オルレアンと続いて、そしてアルプス山脈まで続いている全長 1012km のフランスでは一番長い川になります。そしてこちらのロワール川沿いは遊歩道、サイクリングロードがしっかり整備されているので、こうした自転車旅にもってこいの場所なんですね。ちなみに私たちは今回自転車3台で自転車の旅に出かけているんですが、1つはマウンテンバイク、そして1つは K の子供用の自転車、そしてもう1つがこのカゴ付きの大きい自転車、こちらは電気自転車になっていて、このカゴの中に子供2人が乗れる設計になっております。 K は元気があるときはこのマウンテンバイクに連結された自分の自転車に乗って自転車を運転して、疲れたらこのカゴの中に入るということで、臨機応変に対応できるようにこの自転車3台で行くことにしました。ちなみにこのマウンテンバイクと子供用の自転車を結んでいるこの金具は、この週末レンタルをしていて、フランスではですね、日本でいうメルカリみたいなサイト、ル・ボンコワンっていうサイトがあるんですけれども、そこで物の売買だけじゃなくて物の貸し借りもできるようになっていて、でパパがこちらのサイトでこの連結用の金具をレンタルで見つけまして、なのでね、この週末だけあるね、個人の方からレンタルをしておりまして、こちらのね、電気自転車、このカゴ付きのものは友人夫婦からこの週末だけお借りして使わせていただいてます。もうね、だいぶのどかな風景が広がってきましたよね。あのナントのね、いいところって、こう自転車でね、10分15分行くとこんな感じで、もうすぐ緑があって、ナントはフランスの中ではその町の規模感的にはそこまで小さくはないんだけど、でも自転車でちょっと行くとこんな感じですぐ緑があって、私はね、
なんとは本当に住みやすくていい街だなと思っております。バジキコもうやだ、ミキちゃん。お昼休憩です。Ça fait un bon voyage, mon coucou? Oui, allez, on va manger. T'as vu, yo. Mais c'est pas si chaud. C'est bien, mon coucou. Tamagoyaki, onigiri, camion. Est-ce que t'as eu le temps de regarder, Kekun? C'est pour moi? Non. Est-ce que t'as eu le temps de regarder un peu la Loire comme c'était beau? かわいいね、二人とも。二人とも超かわいい。おねねしていいからね。おねねしていいから。Side by side we sway there in all the colors. Some love, lonesome love. さあ、お昼を食べて子供たちがお昼寝をしている間に、ママとパパはせっせと自転車を漕いでキャンプ場を目指します。目指すキャンプ場はロワール・オクソンスという町にあって、なんとから約50キロの行程になります。マモは産後初めての長距離の運動になります。果たして無事にキャンプ場へたどり着けるのでしょうか。さあ、続いてロワール川を横断していきます。こちらの橋はモーヴ橋といって、フランス語ではポン・ド・モーヴと言います。ロワール川沿いを走るサイクリングコースは川の北側にも南側にもあるんですけれども、行きはこちらのモーヴ橋を渡って、この後ロワール川の南側を通ってキャンプ場を目指すコースを取ることにしました。ああ、長かった。今目の前に見えてるあの橋のたもと、あの橋を渡ってすぐのところに目的地のキャンプ場があります。最後までラストスパートです。やっと着きました。やっと着きましたね。今日のね、朝の11時ぐらいに出て、今途中ね、お昼とかおやつとかあったから、まあ泊まってと休憩しつつなんだけど、なんと今夕方の6時半。長かった。
やっと着きました。さすがにですね、子連れ自転車旅でテントをね持ってくることは難しいので、もうねテントが張ってあるところを予約しまして、こうやって中にベッドがすでに設置されております。ピザ美味しいですか？美味しいですか？美味しい。美味しいですか？ミキちゃんも食べたよ。ミキちゃんもいっぱい。美味しいですか？美味しいです。ママもまだ食べてないけど。同じ空間にいるとは思えない予想いいですよね。私も寒くてコート着てこれして寒いんだけど、すごくない？半袖、しかもこの下パンイチすごいんだけど、すごいんだけど。朝になりました。今ね朝の6時半。超寒い。Vous voulez manger là ce soir? Oui, en fait, je pensais ce midi, on va aller au restaurant et le soir, on va manger ici. On va faire la cuisine ensemble. Qu'est-ce qu'on va faire? Il faut quelque chose qui se cuise avec une casserole ou une poêle. Des bananes. Des pâtes? Soba. Soba.Peut-être pour trouver, c'est compliqué. On va manger des pâtes, Kekun. Des spaghettis. Pour être en forme demain, pour partir. Demain, on va refaire le vélo. Pourquoi? Pour rentrer à la maison. Tu sais où ils vont passer aujourd'hui? Non. Elles vont passer devant chez nous.Je vais voir des copains à Nantes. Mais ici, c'est pour aller à Nantes et pour aller à Angers, c'est l'école est trop proche. Je pense que Angers, c'est un tout petit peu plus proche. Je pense. Je vais regarder. Et à mon avis, c'est un tout petit peu plus proche. Ouais, bah, ils sont crevés. Ils vont partir.Non, aujourd'hui là. En fait, ils voulaient faire leur tour aussi. Mais hier, ils se sont trop mal. Ils ont changé le plan. Non, allez, route de Avignon. Thank you.
さあお昼を食べ終わって子どもたちのお昼寝休憩のためにキャンプ場に戻ってきました。その間にマモンは夜ご飯の準備を開始します。午前中に買い出しをしてその材料を刻んでいきます。今日の夜ご飯はホタテのチーズクリームパスタです。もうね、電気コンロが一つしかないので簡単に大胆に作っていきます。さあここでこのねキッチン紹介をしたいと思います。このねテントだけのバージョンもあるし、このミニキッチン付きっていうのも予約できて、私たちはこのテントプラスキッチンっていうタイプをね今回予約したんですけど、こんな感じでね仮設キッチンみたいな作りになってて、中はねすごいコンパクトで、このね水入れるタンクがあるのと、あとこれ冷蔵庫あって、こんな感じで電子レンジ、あとこの食器とかねそういうのがこの中に入ってますね。で卓上コンロ一口、あとはこのコーヒーメーカーと、あとこのケトル、がついて、まあ、こんな感じのね仕様になっております。で出かける時とか使わない時はね、この膜をこう閉めて、下にねこう錠で鍵を閉めて、一応セキュリティ上ねこういろんな人が使えないようになってます。ここでね止めるのね。今はねみんなでパズルをしているところです。もうね予定はいろんなのをね詰め込まずに臨機応変にもねゆったりと過ごすっていうのが私たちの休日の過ごし方なんですけれども、こういうね何もしない穏やかな時間っていうのが最近本当に貴重でね、心豊かに過ごす時間っていうのをねこういう時に味わっております。Bah demain on rentre à la maison, Cocoon. Le matin on va se lever. Je vais aller chercher des croissants. Tu voudrais quoi ? Bah comme ça tu peux chercher les sandwichs en même temps, non ? Sandwich aussi. Ou tu veux chercher ailleurs avant midi ? Non, non. Vous voulez quoi ? Vous voulez un sandwich tout fait de la boulangerie ?
bah, poulet rôti. Poulet ? Des couilles ? Tu veux un sandwich, c'est quoi ? Jambon ? Avec papou. Ou poulet ? Avec jambon. D'accord. Combien? Beaucoup? Moyen? Beaucoup! Ouais, beaucoup. Ouais, beaucoup. Mais... Beaucoup moyen! Moyen, ouais. Oui, moyen! Je sais, c'est pour toi. Hein. ミキちゃん先に笑った方が勝ち。ミキちゃん。あ、笑った。あ、ママのけちゃん。ミキちゃん。Est-ce que tu sais ça coûte combien le Saint-Jacques ? 7 euros. 10 balles même, non ? Ah bon ? Je crois même que c'était 10 balles. Bah, vacances d'accord, hein ? C'est bon ? Mmh, aussi. Bah, c'est bon planning, hein. C'est des pâtes pour demain, le fromage pour ce soir.朝ごはんはパンにパンショコラにバナナヨーグルト。さあいよいよキャンプ場を出発して南砺へ向かいます。夜はね、結構冷え込んで寒かったんですけれども、お天気に恵まれて気持ちのいいキャンプ滞在になりました。帰りのルートは、行きとはなるべく違ったルートを通って帰る行程にして、途中アンソニーでお昼休憩をして、その後シャントソーでクルーズ体験をして、それからナントに戻る予定です。Allez, allez, coucou.
キー君、そんなんで声したらなんとつかないよ。さあ、いよいよナントが近づいてまいりました。フランスにはたくさんの自転車レンタルショップがありますので、皆さんもフランス旅行に来られたらぜひ自転車の旅なんていかがでしょうか。今日も最後までご覧いただきありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。アビアントー。D'habitude, on t'attend toujours, voilà. Bravo.